ザ・イタリアのコテコテパスタっていう感じになるんですけど、本当に美味しいです。はい、こんにちは、シェフのファビオです。今日はイワシのパスタを作っていきます。はい、それでは材料紹介です。スパゲッティに、マイアシ、レーズン、松の実、フェンネルシード、サフラン、小玉ねぎ、トマトペースト、オリーブオイルです。はい、それでは今日はイワシのパスタを作っていくんですけど、最近スーパーですね、マイワシがすごく安いので、今日は南イタリアのシチリア島にパスタコンレサルデっていう郷土パスタがあって、これ僕が大好きなイタリアのパスタなんですよね。なのでこのパスタはマイワシとイタリア野菜のフィノキエットっていうのを組み合わせたパスタなので、早速それを作っていきます。まずはマイワシをおろしていきます。マイワシはだいたい初夏から秋口にかけて旬を迎える魚と言われています。刺身で食べるのはもちろん美味しいんですけど、酢で締めて前菜にしたり、パン粉をつけて焼いたり、パスタソースになったり、いろんな料理に使われるので、イタリア料理には欠かせない魚の一つです。イワシも大きく分けると3種類あって、その中のカタクチイワシで作る加工品がアンチョビといううまみ調味料です。イワシで繊細な料理を作ろうと思うと、かなり職人の仕事が試される食材の一つだと思うので、個人的にも大好きな魚の一つです。でイワシっていうのは漢字で魚偏に弱いを合わせるので、文字の通り鮮度が落ちるのがとっても早いので、結構繊細に扱う必要があります。なので一度冷蔵庫で冷やしておきます。玉ねぎは小さな角切りにしていきます。で今日はこのフェンネルシードっていうフェンネルの種を使っていくんですけど、本来はフィノキエットっていう野菜で、普通は手に入らないので、種を使っていくんですけど、これがですねかなり香りがいいんですよね。でこれを使用するときは包丁で刻むか、ミールに入れて引くかで、僕はすり鉢で当てて回していきます。それでは早速今日麺から茹でていくんですけど、今日はこのスパゲッティには15分ぐらいかかるんですけど、これは現地だとブッカティーニっていう中が空洞になっているパスタだったりとか、あとはカザレッチェっていうショートタイプでやるのがシチリアのパスタです。では早速ソース作っていきます。まずはオリーブオイル軽く入れて、で最初に玉ねぎで、玉ねぎが入ったらほんと軽く塩して炒めます。でこれは玉ねぎが透き通るぐらいまでですね、あんまり色はつけたくないので軽く炒めるって感じにしていきます。で玉ねぎの香りが立ってちょっと透き通ってきたので、ここで松の実とレーズンが入ります。この松の実とレーズンが入る組み合わせが結構南イタリアのパスタとかに入る組み合わせで、これが入るとですねすごく美味しいですね。甘みとかが乗ってくるので、で弱火にした状態でこの油の中で今レーズンと松の実の香りをしっかり出してあげるイメージですね。でここでちょっとじっくり加熱します。で次の食材入れる目安はこの油で温度を上げていくとレーズンが膨らんでくるんですよ。でレーズンが膨らんできたら次のイワシを入れるっていうような感じですね。で見てください、だいぶレーズンがこのコロンとしてくるんですよ。そしたらここでイワシが入ります。イワシは最初皮目下にして入れます。でここはオリーブオイルが少ないと魚当たっちゃうので、ちょっと少ない場合はオリーブオイル足して炒めます。で軽く塩です。でイワシが入ったらフェンネルシード結構多めに入れます。そうするとこれがもうシチリアのパスタの要なので、本当になんか今日ザ・シチリアのパスタって、イタリアのコテコテパスタっていう感じになるんですけど、
本当に美味しいです。で、僕はイワシはこの結構丁寧に今やってるんですけど、これ、ね、実際ソースになるので全然適当にこう潰しやっちゃって大丈夫です。もっと大雑把にやっても全然大丈夫です。で、今フェンネルシード、イワシの香りがしっかり立ってきたので、ここで茹で汁が入ります。で、だいたい 120cc が入ってるっていうような量ですね。で、ここまで来たら火は弱火で、トマトペーストがちょっと入ります。これもポイントです。で、これが多すぎるとトマトソースになっちゃうので、本当に少量の旨味を加えてあげるっていうイメージで、で、イワシも崩します。基本ゴロッとした感じで残しておけば結構最後まで楽しいパスタになるので、僕はちょっとこう残し気味が好きですね。でも全然崩れてても美味しいパスタなので、そこはお好みですね。で、あとは松の実レーズンといったら、南イタリア、シチリアはサフランが入ります。少量ですね、少量。そうするとここからですね、サフランの黄色い色がちょっと乗ってくるんですよね。はい、そしたら今もうベースのソースができたんですけど、一回これちょっと味見します。もうシチリアそのままの味ですね。で、これで麺が茹で上がるまで火止めておきます。で、シチリア料理は必ずと言っていいほどですね、南イタリアはこのカリカリにしたパン粉が入るんですけど、これはイメージで言ったらチーズの代わりです。で、このカリカリパン粉の作り方は他の動画でも何本かシリアのパスタ出してるので、その中で作ってるので、よかったら見てみてください。はい、それでは麺が良かったんで合わせていきます。で、最後は強火にして、この今結構汁気がある液体を最後に麺にしっかり吸わせていきます。はい、それではしっかり麺にソースが絡んだので盛り付け入ります。これでパスタコンレサルデの完成です。はい、いただきます。うん、このレーズンと松の実とサフランっていう組み合わせがやっぱシチリアっぽいんですけど、そこにやっぱフェンネルシードの香りがグッと入ると個性的な味ではあるんですけど、もう病みつきになる味ですね。今日冒頭で話したフィノキエットっていう野菜なんですけど、葉がいっぱいこう伸びていて、野生のフェンネルって言われているんですよね。なのでシチリアの野山に行ったら生えてるような野菜なんですけど、また普通のフェンネルとは違って、フェンネルは茎の根っこの部分をスライスにしてサラダにしたりっていう風に食べるんですけど、フィノキエットは本当葉だけ使うような野菜ですね。はい、ごちそうさまです。このパスタコンレサルデなんですけど、もう目をつぶれば現地そのままの味なので、よかったら作ってみてください。はい、いつもコメントありがとうございます。楽しみに拝見させていただいてます。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。